こんばんは、リズです。ちょっと間が空きましたけど、ライブ配信しながら模型をいじろうかなと思っております。よろしくお願いします。あ、早速のコメントいただいてます。たかたかさん、こんばんは。お久しぶりです。今日よろしくお願いします。ありがとうございます。今日の1個目、たかたかさんでしたね。今日は、なんか突然って言い方が変なんですけど、昨日、ヤマトから、なんか、配送しましたっていうのメールが来てて、は?と思って、全然、プレ版ももう今日届いたし、他に頼んでもないはずなんだけどなと思ったんですけど、無事届いたので、何が入ってるのかを開けてみようかと思っております。もっと、5月くらい来ると思っていたものが、今頃来たという感じで、あ、ホゲさんこんばんは、よろしくお願いします。なんか、思ったより小さい、もっと大きい箱なのかと思った。こんなぐらい。ガンプラと比較すると、これぐらいの大きさ。もっと、なんか大きな箱で来るのかなと思ったんですけど。というわけで。高瀬さんのコメントで、通知していて、あ、そうだったんですね。よかった。なんかね、ちょっと試しにYouTube のアプリで配信してみようと思ってやったんです。どうしてもね、向きが変わってくれなくて、諦めて普通ので、今までのアプリでやってみました。と言いながら、今、ちょっと箱の、開けてみているわけですが。あれ?なんかこれきついな。あ、ワンダース、こんばんは。よろしくお願いします。何が出るかなってありますね。いやー、なんかね、想像しませんでした。もっとね、来るの先だと思ってたんですよ。あ、個人情報が入っている。よし。個人情報をとりあえず取り出して、なんかこう、こんな感じで。あ、嬉しいなぁ。まさかもう来ると思ってなかった。こんな感じです。こんばんはないやろうってことですね。本当にないやろうですよね。こんな感じです。じゃあ、梱包材外しますか。で、やりました。ホゲさん、そうです。あ、とうとう来たんですよ。ミスターストーンボーイ。はい。サンクビジティング。マイチャンネル。ワンダースの組で住所がバレたらプラモを送りつけられる。そういうテロ的な感じですか。今なんかちょっと、うちの方が今エラーになってるようなので、再読み込みしてますが、大丈夫でしょうか。皆さんの方は、ちゃんと、届いてますでしょうか。いやー、やりましたよ。カラー分割。出力キット版、科学特捜隊のワンダちゃんと、ウルトラ警備隊のリセットちゃんですね。じゃ、箱の他のとこ見てみましょうか。お買い上げの際に、お読みください。
ですね。パーツを確認してください。サポートの処理をしてください。塗装してください。というところですね。いや、こういう感じのキット初めてなんですよね。ウルトラマンみたい、そうですよ。ウルトラマンの衣装をワンダちゃんとリセットちゃんがしているっていうやつですね。ミサストーンボイスへ、ヒアノメール、ノー、のアマゾン、オンリーコード、そうなんですね。なんとなくよく意味はわかんないけど。はい。というわけで、横から見るとこんな感じ。ですね。反対側見ましょうか。反対側は、リセットちゃん。ですね。下、いろんなとこなんか色が書いてあるな。いいのか。で、こういう形で紹介が載ってます。地球を守る制服コスプレで立体化。ですね。ちょっとまた開けてみようと思うんですけど。そうです。ウルトラマン、そうです。合ってたんですよ。このコスチュームでこんなフィギュアが出るんだったらもうこれ買うしかないっていう。私個人的にはマストバイですね。2020年。あとこういう箱。蓋はこんな感じですね。ワンダーフェスティバル、2019、つぶらや。です。こういう感じですね。じゃあ開けてみますか。このデザインかっこいいです。こう、つぶらやっていうのオープン。なんか、蓋もこう、青、なんかピンクと青で、おしゃれですね。で、なんかこんな感じで、斜めに仕切られていて、フィギュアが入っている。おー、こんな感じなんだ。ちっちゃいなと思ったけど、そうでもないか。ちょっと、これ箱一回置くよ。ストーンボーイ says, yes, yes, but open and show. Yes, I'm open now. そうなんですね。I'm nervous. こんな感じで入ってますね。すげえ、こうやって、パック詰めなんだ。こういう、なんていう、構造物がついてるのが面白いですね。ちゃんと、バイザーも透明で入ってるんだ。そして肌色がほとんどない。すげえ。ちゃんとあれなんですね。目の部分別パーツなんだ。すげえ。これはいいかもしれない。これちょっと後でまた開封してみようと思うんですけど。ひとまず、これがワンダちゃんですね。そう、12分の1。そうですね。それぐらいですね。12分の1ですね。なんかこれぐらいの足だと、フィグマとか、あそこら辺にちょっとこう、サイズ的には同じぐらい。12分の1なんだ。あ、もっと10分の1ぐらいかなと思ってたんですけど、あわよくば6分の1ぐらいのサイズなのかなって思ったんですけどね。そして、こっちが、リセットちゃんですね。これ髪のパーツこんな感じになってるんだ。すげえ。色分けがバッチリ。こっちも肌色はこのパーツだけだ。そして、中がね、こんな感じで仕切りが入ってて、デカールもついてる。こんな感じ。パッケージインスト。一応、まつげとか瞳も一応デカールが入ってる。本当になんか、塗装しなくてもこれ組めちゃうんじゃない？あ、こんな感じですね。捕鯨すごい。本当すごいですね。そう、ワンダンデアさんも、こう、瓦礫が進化したもの。そうです。高高さんもそうなんです。これガレージキットなんですよ。すげえ。なんかインストもめちゃくちゃオシャレで可愛い。
こんな感じになってる。で、こう、組み立て方が、こう、載ってますね。こっちがワンダちゃんでしょ？で、これがリセットちゃん。で、これがカラーガイドですかね。これいいな。開けてみてもいいですか？開けて、ちょっとワンダちゃんだけでも、おもむろに、開けてパーツ見てみましょうか。そう、高田さん、すごいですよね。自分も感動しました。これが今の瓦礫なのかっていう感じですよね。なんか開けるのもったいないけど、開けちゃうぜ。開けないと作れないからね。これ挟むのがいいか。こういうなんか 3D プリンターで出力されたがれき作るの初めてなんですよ。これパーツ洗わなきゃいけないよね、確かね。ここだけちょっと、パーツがなんか、袋がちっちゃいな。いやー、実に、3万円でした。それだけの価値はあるかもしれない。パーツ見ていきましょうかね。こんな感じ。で、胴体か。なんか、こういう形の構造物がついてて面白い。でもあれですね、なんかこう、ゲート部分はすごく細くなって、そんなに、鬼のようなゲート跡が出てきないのかな？ひょっとしたら。あ、厚宮さん、こんばんは。よろしくお願いします。ホグさんのコメントで、東先生、ワンダちゃんとリセットちゃんも素敵なので、ね、なぜとする四つ葉との続きをですね。本当ね、四つ葉とが、再会待ってますって感じですよね。で、ワンダさんのコメントで、YouTube AI が仕事をしすぎないように祈っています。多分大丈夫。はい、肌色これしかないから。肌色これしかないです。これが頭のパーツですね。本当になんか、後ろ半分がこうなってる。で、これが目の部分ですよね。これはヘルメットか。ヘルメット、多特体のマークが入ってる。で、これ多分髪の毛ですね。髪の毛のパーツ。あ、前髪すげえシャープでいいかもしれない。こんな感じの前髪。これ後ろ髪ですよね。あ、これネクタイ。ネクタイすっげえ薄い。へえ。まあ、当然、掛けとか、気泡の掛けみたいなのないですね。レジンじゃない、レジンキットじゃないから。で、これがバイザーか。ちょっとウェルドというか、なんて言うんでしょう。こう。若干、なんかこう、ヘアラインみたいなの入ってるけど、これ磨けばいいのかな。あとは、これなんだろう。ベルトかな？ベルトのパーツ。このベルトのパーツっぽい、すげえなんか、ホルスターをこんな風に抜けるんだね。これすごいな。で、銃と、もかだっこの手。で、あとは、靴があって、あとこれがスタンドですね。こんな感じでスタンド作られるんですね。全部で1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18？ 18 パーツ。ですね。で、そうです。なかなかしました。そ
そう、レジンの出力品、そうですね。3D プリンター？で、イラストレーターは東清彦さんです。カラー分割出力キット。原型制作は、加藤蓮さん、スタジオ蓮となってますね。どっかに、デジタルプリンターで生産するデジタルガレージキットってなってますね。ちょっとこの構造物を少し切り取ってみようかな。ニッパーがあればいい？ちょっと何分初めてなので、まずは無難にこのベースからやっていってみましょうか。パキパキっていう。これだったら大丈夫かな。パチパチ切って。でこれあれなんですかね。やっぱりパーツ洗った方がいいんでしょうかね。お湯で煮た方がいいものなんだろうか。お、あ、いけない。ボキッと落ちちゃった。こんな感じでゲート跡がついてるから。これ多分いきなりもうペーパーかければもういいんじゃね。ペーパー400番でいいのかな。あつきましたさんのコメントで、軟性全くないんでパキンパキン割れますので注意です。 ありがとうございます。そっか、あずきまっちゃさんはすでにガラモンで経験済みなんですね。ちょっと気をつけよう。なんかこうゲート跡こんな感じで出てくるけど、結構丸いけど綺麗に出力できてるもんですね。積層痕みたいなのはない感じ、あんまり。で、ゆうしゅうさん、こんばんは。よろしくお願いします。サポート材でパイプラインのジオラマ作りそう。これですね。なんかこれなんか使えそうですよね。こうやってこう、構造物みたいな感じ。多分こういう形でなんかこう、作られていくんでしょうかね。うにゅーって。なんかすごいこうやってみると、すごいなんかオブジェみたいなんだけど。すごいなー、でも。こういうものなんだ。まあ、こうやって生えてくのか、こういう形で伸びてくのかわかんないですけど。ひとまず台座だけガーッと磨いてみる。ちょっと今多分400番だと思うんです。これこれ確かにあずきまちゃさんがおっしゃった通りパキンってパキパキって切れましたね。なんかそれでかけなきゃいいんだけど。うん、普通になんかペーパーかけられる感じですね。ちょっと塗装はどうなのかわかんないけど。ゲート跡は、まあ、処理できそうな感じですね。パーツ組んでみようかな。ホケさんのコメントで、お湯は NG。あ、マジですか。お湯で煮ちゃダメなんだ。
ありがとうございます。ええー、あ、そうなんですね。ありがとうございます。知らなかった、全然。あ、そういうもんなんだ。で、あずき抹茶さんのコメントで、すでに洗浄済みのはずです。あ、そうなんですね。で、ホークさんのコメントで、76分の1出力、きっと、マシーネのコマイネもちゃんと積んであります。ちゃんと積んであるんだ。それ作んなきゃダメじゃないですか。そうだ、コマイネもや、この前売ってたんですよね。で、高高さんのコメントで、先週、秋葉のボックス行ってきました。あ、秋葉のボックスどうでしたか？秋葉のボックス、2つあるじゃないですか。両方入れ替えたのかな？これ、こういうのも、これ取れてる？ああ、取れた。こんな感じ。非常にね、ゲート跡あるけど、これぐらいだったら、ちょっと撫でればいいんじゃないかな。AI に挑戦するぜ。あれかな、これでも AI にこう見つかったら怒られちゃうんだろうか。これあれですね、いつもプラマックスとかでやってるのと同じように、下地使った塗装をしたいですよね。微妙なポッチだけ、ちょっとこうペーパー当てれば。こんな感じ？オレンジ色だから大丈夫だよね。そして次、胴体。胴体。高高さんのコメントで、あ、そうなんですね。知りませんでした。駅近のボックスに来ました。ホギさんのコメントで、ベタつかない系のプライマーを拭いたら大丈夫なんですね。あ、ちょっといろいろとあれだな。ちょっと勉強してからした方がいいな。なんか、ぶつけ本番で塗装したら危険そうだ。そっか、簡単フィニッシュにしようかと思ったんだけど、先にプライマーかなんか拭いておいた方がいいんですね。そうか。本当の意味でのレジンじゃないのかな？なんか、自分が使ってた、レジンキャストとは、素材的にちょっと違うのかな？実は駅、秋葉原の駅を出ると、ラジオ会館があって、ラジオ会館の中にも、ボックスが入ってるんですよ。で、そのお隣に、ボックス、秋葉のボックスが、ドドーンと、でっかいやつが立ってる。まあ、多分、両方行く必要はないと思うんですけどね。ボックスの方に行っちゃえば、もう多分、ボックスに行くっていう目的はそれで果たせられると思うので。ただ、ラジオ会館の中のボックスは、いろんな人がプラモ展示してたりするんで、そういうのこう生で見るにはいいかもしれないですね。こんな感じで微妙にこうポツポツゲート跡がありますね。これ400番で撫でてあげればいいのか？ホグさん。なので、密着論じゃなくてフィニッシャーズのプライマーか造形村のクリアプライマー。あ、そうなんです。ありがとうございます。よかった。もう何も考えず密着論吹くとこでしたよ。で、高高さんのコメントで難しそうってことで、逆になんか、すごい簡単なんじゃないかなって今思ってますけどね。ちょっとパーツの合いとか、組み合わせがどれぐらいなのか、ちょっと
今試してみたいなと思ってんで、胴体ちょっと切り出したんですけど、ゲート跡もそんなにないから、すごいね、パーティングラインもないもんね。当然だよね。シリコンゴム型じゃないから、あー信じられないな、ほんと。パーティングラインがない、だとって感じですよ。このこう、ゲートポツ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 っていうゲート跡だけこう、気長にペーパー書きすれば、なんか一皮剥かなくてもいいのかもしれない。なんか抜けもいい感じだし。いやー、3D プリンターってすげえな。いや、こういうなんか機械がうちにもあったら楽しいんだろうな。ちなみにタイトルは後で、ワンダちゃんとリセットちゃんに変えとこうかと思います。いや単純に開けるだけの動画にしようと思ったんだけど、やっぱちょっと我慢できずに、パーツ切り出しちゃいました。トンキさんのコメント、イエサフレス塗装だったら普通のレジンキャストでも一緒の、ああ、そうです。そうでしたっけ。自分いきなりおもむろに吹いちゃったりしますけどね。これこう、はめる。あ、なんかきつくもなく緩くもなくって感じかな。でも、これで足組めば、自立できるかな。あ、すげえ、こんなところにも家督隊のマークが入ってる。わかるかな。結構ゲート跡、そんなに目立つところにないのが嬉しい。あと、ここら辺か。どこが切れてないんだ？よし、切れた。でもレジンよりはなんか若干硬い気がする。若干というか気のせいなレベルですけど、これが、こっちかな？こっちかな？左右逆だ、どうしよう。これって瞬着でくっついて、瞬着でくっつけていい、大丈夫なんですかね？エポキシ系の、一つ使った方がいいのかな。こっちもここだけで大丈夫か。
で、高高さんのコメント、多分ラジオじゃない方行きました。あ、そうなんですね。でも、あれはね、もう、1階から5階から6階ぐらいまでずっとこう、ホビー系のグッズがいっぱいで、見て回るだけでもすごい、マジで全部見て回るそう。時間かかりそうですよね。自分いつもプラモの売り場までピンポイントで行って、そこだけ見て降りてきちゃうから、あんまり他の回見たことないんだけど。もうボックスによるっていうんであれば、もうそっち行けば十分ですね。ラジオ会館の中ね、本当にワンフロアだけだから。まあ、あそこに二つ店を構える必要があるのかっていう気がするんですけどね。で、積層根ってどんな感じですか？積層根、どっちの話でいいのかな？ゲート跡ってことですか？このゲート跡はなんか、イボみたいなポツンポツンとできてるだけみたいな感じですね。あと丸いパーツとかはなんかこうわかるかな？こう、なんかこうシュッシュッシュッってこう入ってるんですけどね。でも、ザラザラしてない。本当につるんとしてるんで、多分磨けば全然もう問題ないんじゃないかなっていうレベルな気がします。あ、山下さんこんばんは。よろしくお願いします。ワンタンさんコメントで、これゲート処理だけで表面処理終わりってこと？そうですね。そんな気がします。パーティングラインもないし、表面結構つるんとしてる。あ、でも微妙に、なんか積層根見えるとこある。微妙に積層根っていうのかな。すごいこう、細いモールドも入ってる。あるかな。縦に筋入ってるけど。で、こんな感じで微妙にこうなんか筋が入ってますね。ちょっとくしゃみが。で、山下さんの、そう、この木とか箱の中身の正体です。今、ワンダちゃんをちょっと仮組みをしてみております。で、高高さんのコメント、スペルターを買うつもりだったんですか？ありません。あ、マジですか？スペルター売ってなかったんだ。あ、でも結構あれ、前のキットですもんね。これ、こんな感じでいいのか。ちょっと待って、こっち側はめちゃう。ここちょっときついね。あ、はめちゃうと、あれか。まずはこんな感じで、で、これがここにこうつ。ああ、いいかもしんない。こんな感じ。パーツの歪みも当然ないから、じゃ腕を今度は。あ、すげえ、いきなりポロっていった。山下さんのコメント、 3D プリンターですか？そうです。なんか 3D プリンターの出力デジタルガレージキットって目打ってましたね。多分そうなんだと思います。奥さんのコメント、全くないわけじゃないけど、軽く磨けば大丈夫。そうです。そんな感じです。本当に軽く一皮むけば、もうそれでいいんじゃないかな。で、軸打たなくても、うん、そうですね。軸打たなくても、もうちょっときつくてもいいかなと思うんですけど、なんかね、ちゃんとこう、なんかタボっていうかしっかりしてるから、なんか軸打たなくても良さそうな感じですね。すごいなあ、こういうの。
多分本当に薄く一皮剥くだけで、積層痕とかほとんどなさそうな感じ。なんか触ってザラザラしないですもんね。どっちかな？どっち？こっちだね、やっぱり。ここをつくのか。あ、ここちょっと、接合面だけちょっと磨いとくか。お値段立派だけど、なんかそれだけの価値はあったと思う。こうかな。これは、なんか手首差し込む分だから、多少ゲートあと乱暴に切っても大丈夫そうだ。そんなにね、なんか積層痕感じない。これは？こうか。すごい、待ちびただけど。あ、こっちはちょっとポロいっちゃうな。あ、ほっぺダメか。これちょっとあと。あとなんかこう、若干筋が入ってる。で、ワンタンさんコメントで、ついに人類は気泡から解放されたのか。本当そうですよ。気泡地獄から解放ですよ。しかも型のパーティングラインもない。なんか今日これでパチパチって組めちゃいそうですもんね、とりあえずね。本当になんか塗装しなくても、これならいいのかもしれない。で、山下さんのコメントで造形師が、ああ、でもね、やっぱりこれはこれで多分、技術というか、ノウハウはいると思うんですよね。で、高高さんのコメントで近くの駿河屋あったんで買いました。また住んでしまいました。あ、あれだ、シュペルターがあったんだ。あ、それだったらよかったですね。で、ユーシーさんコメント、お高いキットなのにすぐ、そうなんですよ。これ、マジで、塗装しないで、デカール貼っちゃえば、それでできたに、できなくもないですよね、本当に。ここだけ系統太いかも。で、こっちはこの銃がつくんだよね。すげえな、これ。どうやって切り取るんだ。間違って切らないようにしなくて。
それもサフレスで、影色を吹いてまた、一回スポンジ出しで磨きながら、影色だけ残す感じで、いつもやってるやり方で処理してみたいなと思ってるんですけど、こっちもやっぱり抜けちゃうかな。こっちは大丈夫だね。あと頭か。これの構造物よけといて。これもなんかどこから切っていいのか難しい。多分ここでいいんだろうな。カットするところを探すのがまた。あとどこがつながってるんだ？よし、これで、だから。あとどこがついてんだ？あ、取れた取れた。すごいモールドが細かい。これここにこう通してからの方がいいのか。多分この向きだよね。これ何のパーツだろうな。一回ちょっと切っとく。そうか、もうお湯で煮なくていいってところからしてもカルチャーショックだな。ちょっと一回避けておいた後は、これはネクタイ。は髪の毛、髪の毛、こういうかパーツの切り出し方いいのかわかんないけど、おお、これは前髪か。これなんか怖いな、慎重にやらないと。感じ。あ、これ微妙に間ね、ネクタイの色は微妙に違う色だった。髪の毛と。で、高さんコメント、そうですね。処理が少なくて、なんかすごい楽ですね。なんか今までのガレージって何だったんだって思うぐらい。簡単なんだけど。
これは気をつけた方がいいのかな。どこだ？この辺かな。お、よし、取れた。あとヘルメット。今先にパーツ全部切り出しちゃおうかと思うんですけど。またいっぱいこう、なんかあるかな。ゲートがついてるな。あとどこがついてんだ？仕切りって打った。で、山下さんのコメントで、修正なくきっちり、そうですね。なんかね、プラマックスだとちょっとこう、結構ポロリ多かったりするんだけど、そこまでにはなんないですね。ちょっとこの腕だけなんか緩くて、すぐ外れちゃうけど、あとはこの状態でね、まだ立ってるから、でワンタンデアさんのコメントで、ああを言う暇もなさそうですね。いや、そんなめったに言わないですよ、自分は。で、ホゲさんのコメントで、実際的に物足りない。確かにね、なんか、ほぼほぼこれストレートで、あんまりなんか塗装を頑張らなくても、下地のね、レジンの色で十分ですしね。確かに物足りないっちゃ物足りないかもしれない。さて、じゃあこれを組んでみようかな。あとこれも、ひょっとして、4000番あたり磨いたら、透明度上がるかな。ちょっと怖いから気をつけてやらないといけないけど、ちょっとこっち側だけ磨いてみて、こっちはまだなんですけど、透明度は上がりそうですね。裏側磨かないとダメか。ちょっと割と怖いんで、そーっとそろそろ磨いてますけど。ホゲさんのコメントはムチムチ感がすごい。本当ですね。最高では。あ、宇宙戦艦さん、こんばんは。よろしくお願いします。
今日はですね、ワンダちゃんを作っています。ワンダちゃんのガレージキット。こちらだけ磨いてみたんですけど、一回クリアかなんか吹いて磨くともっと多分透明度上がるんじゃないかと思う。おー、は、ちょうどこう、ぴったりはまる。外しとこう。これ髪の毛はこうなんだろうな。ちょっとここだけ毛糸気になるの。今日ガレージキットを組んでるんですけど、これが最先端のガレージキットなのかって感じですね。なんかほんとガンプラより組むのが楽かもしれない。今まだ1時間経ってないですもんね。片っぽ組めちゃうよ。まあ、塗装するつもりなんてあれなんですけど。宇宙戦艦さん、これ全くわかんないコンテンツだ。これはです、科学特捜隊のコスプレをしたワンダちゃん。ワンダちゃんです。これが、これも微妙にゲート跡が残ってる。で、ホゲさん、これね、ガンプラは苦行じゃないですか。ガンプラ苦行ですね。でも、プラモデルはもっとほら、大変だったりするじゃないですか。で、宇宙戦艦さん、これでむちゃくちゃ時間のかかる 3D プリンター、そうです。そうです。多分そうだと思うんですよね。どっちが上なのかな？こうかな？逆か。ん？これだけ見た方がいいか。これだとわかんないね。止めてみればわかるのかな。字じゃない？逆？あ、逆か。こうだ。唯一の肌色パーツ。で、前髪をそっとはめて、前髪なんか接着した方がいいかもしれない。これ辺かな。またこれを一回外す。こうだ。こうやってはめてからこう刺すべ。でこれこうカパッとこうはめれば。顔こんな感じ。これこうはまって、
ちょっと、とりあえずこれがこう。一応こんな感じ。すげえ、もう組めてしまった。あとは、目、デカール貼れば、完成と言えなくもない。ちょっとこれだと腕っぽいしちゃうかな。抜けてきちゃうな。ここだけ、ちょっとマステ貼っとくか。バイザー、よし、こんな感じ。まあ、接着した方がいいんですけど、こんな感じ。くぎゅうよりはくぎゅうの方が好きです。くぎゅうって感じですよね。また0時半か。もうちょっとだけやりますか。せっかくなんで。リセットちゃんも。あ、これ何のパーツだっけ？これ何のパーツ？ちょっと待って。あ、顎紐だ。顎紐までモールドになってるんだ。こう。よし。そしたら、この構造物たち。これなんかカラフルで面白いな。じゃあもう片っぽも。宇宙戦艦さん、こうやって高価なキットだということだけは分かりますよ。本当にね、今年最大の高い、一番の高い買い物しました。ちょっと、彼女、ちょっとこっち側に行ってもらおうかな。もう一個もちょっと開けてみます。そうですよ、ワンタンジさんコメントで仮組で1時間もかからない。本当ですよ、まだ1時間経ってないもん、配信。箱を開けるところからね、始めてるから、本当に1時間もかからなかった。パーツちょっと見ていきましょうかね。こんな感じ。これは腕か。胴体こんな状態。で、こっちがもう一つ腕ですね。まあ、普通はパーツチェックしろっていうのがセオリーだと思うんだけど、これが手足。これが腕。ホルスターがちゃんとありますね。抜けてる。で、これがベルトですかね。どっちの向きなんだろう。ちょっとこう、モールドも入ってる。バックル。で、髪の毛のパーツと、これも顎紐ですね、きっとね。これが目のパーツだ。あとは、これ前髪ですよね。これ何のパーツだろう。あ、これ後ろ毛だ。すごいな、こう、シュンシュンって生えてる。突起みたいに生えてる。あとはヘルメットと、これバイザーですね。
前座の積層根も、まあ、撫でてちょっとザラッとするかなぐらいな感じですね。あと、唯一の肌色パンツ。すげえ、これもちょっと、もうちょっとだけ、全部は組めないにしても。ちょっと組めるところまで組んでみたいですね。あ、たちゃんこんばんは。よろしくお願いします。宇宙戦艦さん込めて、パーツ1つ1000円ぐらいだろうから、1万6000円ぐらいかな。実はですね、これ3万円したんです。なので、フィギュア1体で1万5000円。なかなか、立派なお値段の、ガレージキットでした。ここになんかモールドが入ってる。クレジットが。つぶれ屋プロダクション。海洋堂。みたいなことが書いてある。次、足か。足。で、高高さんのコメント、仮組なら私でも簡単にできそう。なんかね、本当にガレージキット初心者でも、初めてでも、なんかこうやって、バリさえ気にならなければ、ほんとプツプツが気にならなければ、ほんとこれ切り取るだけで、そこそこ、普通のフィギュアになっちゃうんじゃないですかね。あ、ちょっと、スマホひっくり返したら大変だ。で、たっちゃんコメントで、酒飲んで熱唱してたら気がつかなんだわ。熱唱してたんですか？友達とカラオケでも行ってたんですか？いいじゃないですか。このご時世で、そうやって、飲みに行けるんだから。そして、AI に見つかりませんように。下半身から組んでいくスタイル。これなんか、いっぱいあるな。どこ繋がってんだ？よし、取れた。このモールドすごいね。網の部分が。あ、見てた。紐な部分が。本家さんのコメントでは、本家さんのコメントで、自分がワンフェイスの時買ったキットをリーズさんに高いと言われたのですが、それ、そうですか？そうでしたっけ？でも、本家さんのトータルがすごいじゃないですか。なかなかいい感じだと思います。何がいいとは言わない。やばい。消されちゃう。ちょっとゲート処理は今回はもうなしでどんどんちょっと組んでみようかと思うんですけど。で、こっちか。これはこっち。いいのかな？こんな感じで。で、これがここにこうはまる。もうこれで立っちゃうもんね。ベルト。
そうです。リセットちゃんは、ゲート後の処理はあんまりほどほどに、とりあえず組んで今日は終わりにしようかと思います。ん？あとどこ切るかなんだ？またね、明日早いんでね。どこが繋がってんだろう。これ、え？なんかここなんか通ってるんだけど。これ構造物切らないと、なんかこう、知恵の輪のようになってる。知恵の輪は外れるんだけどね。この中は一個切ればいいのか。あれ、ここもか。え、不思議。どういう構造になってんだろうな。よし、切れた。これなんか捨てるのもったいないですね。本当に何かに使えそうなんだけど。あつきましたさんのコメントで、風呂から出てきたら立ってる。もうね、一個組み合わせましたよ。あつきましたさんがお風呂入ってる間に。で、これはちょっとね、とりあえずゲート処理はせずに。ワンダちゃんはね、ちょっとゲート処理もしましたけど。セットちゃんはひとまず、組んじゃいと。仮組と称して。すごい昔の、いかにもこう、ウルトラ警備隊な光線銃って感じですね。なんかレトロチックなデザイン。パーツをどんどん切っていってみようか。これもいらないでしょ。で、あごしも。これが髪の毛。髪の毛また難しいな。どこでどうなってんだこれ。怖いなぁ。この中パキッていきそうで怖い。
どうなってんの？抜けるのか、これ。抜けた。で、ホゲさんのコメント、ベルトの開口の仕方がえぐい。本当にね、なんか、こう、パーツの中、こう、構造物が通っちゃってて、構造物の部分をなんかこう、切断しないと外れないっていう、なかなかすごい構造になってました。構造というか、仕組みになってましたね。もうなんか怖いなぁ。少しちょっと余白取って切ってみます。見てますけど。よし、これも抜けた。ちょっとあらかた、まずパーツ、パーツ温度切り取っちゃう。なんか、だいぶ慣れてきた。慣れてきたけど、これはまたすごい構造だな。マンタンズのコメントで、瓦礫が、気泡埋めも塗装もしなくて出来上がる時代が来るなんて、本当に思いもしなかったですよね。瓦礫は、気泡を埋めるもの、塗装するものっていう、常識で来てたのに。すごいな。これはいっぱい、なんか足がついてるな。やっぱりね、さっきのあの話、途中でかけて止まっちゃってたんですけど、やっぱ 3D は 3D で、その、ノウハウっていうのはあると思うので、やっぱり原型師さん、3D で作る原型師さんっていうのはやっぱりそれで、そのスキルがいると思うんですよね。早くからね、デジタルに、良さにこう気づいてそっちに行った人もいれば、未だに、ちゃんと手でね、なんか作り出していく方を選ぶ人もいるし、そこはそういう人それぞれだと思うんですけどね。これもなんかすごい構造だな。どこ切ればいいんだか。これ大丈夫だったか？間違えて違うとこ切ってたらどうしようと思うんだけど。これはちょっと欠けちゃったかもしんないな。なんか綺麗に欠けたんだけど。ちょっとパーツ大丈夫だったのかな。ちょっと後で確認しなきゃ。
と、またこれが後ろ髪。宇宙戦艦さんのコメントで 3D プリンターが買えちゃう時代、そうなんですよね。多分なんか何ヶ月か我慢してると、多分買えなくもないんだろうなと思うけど。よし、ちょっとじゃあ、組んでみます。このモールドがすごい。このシュワシュ、なんか、蛇腹というか、こう。これはどこにつくんだ？ここか？微妙にこれが浮くんだよなぁ。多分ね、ここ、もうちょっとピチッとこう。ここにはまる、あ、はまるか？多分ここなんだろうなぁ。あ、はまった。はまった。これは、ここ多分ここ。ここがこう、乗っかる部分になってる。まあ、すごい、愛がいいかもしれない。でもって、これこっちの腕つくんだろうな。おー、こんな感じ？ちゃんとここにこう腕が、こう入ってくるのがいいかもしれない。今、ここまで。ここまでできた。そして、ちょっとまだ構造物が少し残ってるな。これが、どっちつくの？今度。こっちでいいのかな？こんな感じ？唯一の肌色パーツ。これが前髪がここにこうはまって。ヘルメットかぶるとこんな感じ。で、顎紐をつけて、あとこれ、あ、やっぱりここかけたかもね。この部分がね、多分ここのパーツだったと思うんだよね。これなくさないようにしなくちゃな。ここにはまるはずなんだけど、ほんとウルトラ警備隊のコスプレって感じだ。でもってこれどっちかな、
そんな感じ？よいしょ。ああ、抜けた。まあ、スナップフィットキットじゃないと思うんで。ひとまず、リセットちゃんはこんな感じ。抽選したコメントで、ニッパーの年季がすごい。これね、結構使い込んでますね。で、高田さんのコメントで、越前クラゲみたいですね。なんかこれがね、シュローンって感じですけど。後ろから見るとこんな感じ。もう後ろ毛もこう、ちゃんと見える。いい丸さだと思います。どこがとは言わないけど。こんな感じ。ここまで1時間20分。ほんと1時間弱だね。もっとしっかりこれ、ゲートアウト処理すればもっと時間かかるんでしょうけど。よいしょ。ホーゲさんのコメント、そう、パチピタすごいですよね。ほんとすごいって感じですよ。で、宇宙戦艦さんのコメントで、3D プリンターすごいな。ほんとすごいですね。いやーなんか自分も初体験だけど、すごい感動しました。で、宇宙戦艦さんコメント、下で筆塗りしたい。筆塗りもなんか楽しいですよね、きっとね。ぼやかしてね。で、高高さんコメント、早いですね。本当になんかこう、あっさり組めてしまいました。ちょっとカメラの位置を変えてみますか。もうちょっと下から。よいしょ。で、これ角度変えて。ひっくり返んなよ。ちょっと斜めってるかな。どうすればあれかな、ちゃんと映るかな。ちょっとね、目がまだデカール張ってないから表情はちょっとイマイチなんですけど、でもスタイルというか体型はね、こんな感じでしたっていうのは伝わるかなと思うんですけど。いや、ほんと、なんか、サクッと形になっちゃってびっくりですね。ちょっと待って、ここ切ってないとこあった。これちょっと下地塗装して、シワのとことか、下地塗装、影色を入れて、ちょっとスポンジで磨くと、なんかもっといい感じになりそうですね。合わせ目もそうほとんどないし、うん、なんかちゃんと接着しちゃえば全然いけそうですね。一応ね、これが完成品ですけどね、完成ってこんな感じ。映るのか。こんな感じで置いとこうか。あ、ダメか。そうですね、高田さん、そう、一切ですよね。なんかね、それで、なんか、このコスプレの精度も良かったし、デザイン的なアレンジとかね、センスの良さも良くて、もう、これは作る気はねえと思っちゃったんですよね。で、あつきましたさんのコメントで、出力品キットいいんですけど、本当に一部の大きいところしか、そうですよね、出してないってのがね、やっぱり、なかなか、ノウハウとか、環境とか、設備的なものとか、制約は多いのかもしれないですけど、こういうのがもっとこう、増えてってくれると、作る方は楽しくていいんですけどね。というわけで、なんと、1時前に開封して、
勝ち組はできてしまいました。今日はひとまずここまでで終わりにしようかなと思います。ホゲさんのコメントで個人だとマツクさんが出力品出しますね。あ、よくツイートで拝見しますね。でも、林先生のもあれなんですか？やっぱりデジタルですよね、きっとね。でも、あれはあれか、レジンキットなのか。あれ、3D プリンターだとやっぱちょっと違うんですね。自分的には初めてでしたけど、うん。ちょっとね、頑張っちゃったけども、買ってよかったなと思っております。ホグさん、ハルルとカラナの続き、あ、そうか、あれ、ね、あれ欲しいんですよね。実はあれも欲しい。ハルルとカラナもいつかガチで作りたい。お小遣い貯めないとな。またちょっと下地の処理とか、そのプライマーのところはちょっと勉強しておいて、続きまたどっかのタイミングでやろうかなと思います。まあ、いい意味で、人柱になればいいかなと思ってますけどもね。それから、ゆうしゅうさんのコメント、ゲートが3号車、これですよね。これの、こういうのがね。なんか、いろんなカラフルな、ゲート、残りのパーツが、なんか綺麗で面白いですね。で、本木さんは、出力したものを原型にして、あ、そうか、そうなんですよね、きっとね。だから同じなんかデザインなんだけど、サイズが違うものをね、いくつも作れたりして、そこら辺がデジタルの面白いとこだなと思いますけどもね。宇宙戦艦さんのコメントで、韓国のミリタリーフィギュアメーカーも 3D プリンターですね。35分の1のやつ、一体だけ持ってます。あと、ほら、なんだっけ、自分も、あれなんでしたっけ一個、海外の作ったけど、あれは 3D プリンターじゃなかったか。なんかデジタルで出力したのを、なんかレジンかなんかで置き換えて、なんかシリコンで複製したようなのを、買った記憶がありますけどもね。あ、そうです。ジルプラ、そうだ、ジルプラ。ジルプラの作ったことあります。なんかね、これからどんどんこういうデジタルの方向に行くのかもしれないけど、でもこういうなんか体のラインとかすごくこう、手で作った原型になんか遜色ないというか、細かいモルトまで入れられちゃうと思うと、なんかね、デジタルの方がどんどん上行っちゃうのかなっていう気がしちゃいますね。はい。というわけで、今日届いた箱を、開けてみた動画でございましたが、お付き合いいただいてありがとうございました。今日はここら辺で終わりにしようかなと思います。明日、明後日、またちょっと気力があればね、クロスミラージュか、ファッツあたりをやろうかなと思いますけども、またよろしかったらお付き合いいただければなと思います。今日も遅くまでご覧くださってありがとうございました。またよろしくお願いします。おやすみなさい。